みほとけチャンネル。こんにちは、みほとけです。ナム。徳川家康さんゆかりのお寺をご紹介します。徳川家康さんの人質時代、まあ、つまり幼少期ですね。戦国の世を駆け巡る戦乱の時代、そして天下統一を果たして江戸幕府を開いた後の晩年の時代ということで、この3つの大きな区分でご紹介してまいります。豊臣秀吉が天下を取ったけども死んじゃった、あとは石田三成と徳川家バチバチに戦います。その石田三成さんバチバチ戦い終えて無事に江戸幕府を開きます。はい、江戸幕府開くわけですけれども、やっぱり大阪にいる豊臣方の生き残り気になるわけですね。そこで大阪冬の陣、夏の陣が起こり、豊臣勢をもう一掃してしまうという戦があります。その大阪冬の陣を引き起こしたきっかけとなったのが方広寺というお寺ですね。ここは豊臣秀吉が建てた京都にある巨大なお寺でした。なんと奈良の大仏をしのぐ巨大な大仏があったんですね。ただちょっと不運ででして、火災で燃えてしまって、その後息子さんが頑張って再建したっていうことがありました。でそのお寺にですね、梵鐘、大きな鐘があるんですね。その鐘にとある文字が刻まれてました。それが君臣豊楽国家安泰という、まあ、この国の平和を願った文字が刻まれてるんです。その字を見て徳川家康が、カチン、これ徳川に喧嘩売ってないっていうことで言いがかりをつけて大阪冬の陣が始まっちゃうんですね。これかなりの言いがかりなんですけど、よく見てください。この文字、君臣豊楽の文字には、まあ豊臣という字が入ってますよね。でそれは君主の君の文字もありまして、豊臣という字はくっついて彼を君主としている。ただ国家安泰という文字は家康の字が離れちゃってるんですよ。これは徳川家を呪っていて豊臣を君主と仰いでる文章だろうということで、家康さんカチン、これはい怒りましたということで大阪に攻めることになっちゃうんですね。この鐘本当に方広寺残っているのでね、しかもちょっとあの印つけて見やすくなってるので、ぜひ見に行ってみてください。これがまあ家康さんもかなり大阪の豊臣の生き残り勢が目の上のコブだったんじゃないですかね。だからこういうきっかけを探してたのかもしれないですね。本来平和の象徴であるその鐘がそういった言いがかりの種となってしまいまして、大阪の陣が始まります。実はこの大阪の冬の陣で家康って殺されているっていう伝説があるんですね。家康さんは普通に歴史では駿府の自分の後ろで亡くなったっていうのが主流のお話なんですけれども、実は大阪冬の陣で後藤又兵衛という人に槍で刺されているんじゃないか。でその後自分が籠に揺られながらも命を落としてしまって、その亡骸を大阪の南宗寺というお寺に隠したという伝説があるんですね。ということでこの南宗寺さんには今徳川家康を祀るお墓がなんとあるんですよね、まあ、この伝説になぞらえて作られてるんですけども、まあ、この伝説真偽はまだ分かりませんが、実は徳川家康さんってそういった歴史もあったりするんですね。続いてその翌年、大阪夏の陣もありまして、ここで登場するお寺が大正観音寺阿鼻子寺です。ここは大阪夏の陣で徳川家康が逃げ込んだお寺として有名ですね。ただお寺自体はものすごい古くて日本最古の観音様を祀ったお寺と言われることで、飛鳥時代にも遡れるんですけれども、大阪夏の陣の時に真田幸村さんに追われた徳川家康がこの寺に逃げ込みました。で本堂趣味壇っていうね、お仏様が並んでいる壇の裏にこうやって隠れて命を守ったという話があるんですね。その後壊れたお寺を徳川家康の寄進によって再建されて、徳川家が代々守って、栄えたというお寺でございます。すごいですよね、家康公も結構自分が逃げて押し札に隠れるっていうのは、今の大河ドラマで見るような家康公のちょっとへっぴり腰というか、もうみんなで逃げよう隠れようっていう、その竹千代時代の精神が大阪夏の陣でもまだあったんかいっていう感じですよね。
でもあの結構ね、晩年は体体格良かったそうですからね、よくあの趣味台に隠れられたなと思いますけどね、ということで大阪の不安要素も取り除いて、無事に徳川家康江戸幕府で平和の世を約300年間も続けることになるんですね。泉岳寺、こちら東京の高輪にある、港区のいい場所にあるお寺ですね。ここ実は今川義元公の魂を弔うために家康が建てたお寺なんです。自分をね、幼少期人質として取られながらも支えて育ててくれた今川義元公のことが忘れられなかったんですね。この泉岳寺に家康さんが、はい、魂弔いましょうということで大きなお寺を作ります。まあ、後のように活躍した赤穂浪士のお墓があるお寺としてね、今歴女の間でも大変人気のお寺なんですけども、まあ禅宗の立派なお堂伽藍建築が結構私好きで行きますね。続いてキーワードとなるお坊さんを紹介します。その方は天海僧正というね、天海祐希さんの字でございますけれども、この和尚さんが徳川家康さんとまあ信頼し合ってたんですね。徳川家康このブレーンとも言えるお方です。この方がいらっしゃったお寺として徳川家のゆかりのお寺は川越の喜多院というお寺です。喜多院さんも平安時代まで遡れば大変古いお寺なんですけども、江戸幕府が始まる当時の住職が天海和尚だったんですね。この天海和尚は江戸城を作って、その周りの町の整備こういう風にした方がいいよっていうアドバイスをしたお坊さんなんですよ。で、陰陽道とか、あとは仏教の知識、いろんなことに基づいて江戸の町並みこういう風に作ってこうねっていうことをアドバイスをするわけですね。なのでこの喜多院っていうのは後々に徳川家から大変手厚い保護をされて、三代将軍家光公の時に喜多院燃えちゃうんですよ。そこで、あ、喜多院燃えちゃった大変だねということで、江戸城の中のもみじ山っていうところにあった御殿を解体して、わざわざこう川越まで運んでそこに移築するんですね。なので今喜多院には徳川家ゆかりの春日の局がお化粧した間とか、家光公が生まれた部屋とかがねあったりするんですね。ということで喜多院ゆかりのお寺でした。徳川家さん、徳川幕府を開いて平和の世の礎を作って間もなく亡くなってしまいます。その後徳川家康のお墓どこなんってなりますよね。そのゆかりの場所を紹介します。徳川家康の遺言によりますと、遺体は駿河の国の久野山に葬り、江戸の増上寺で葬儀を行い、三河の国の大樹寺に遺灰を納め、一周忌が過ぎて後下野の日光山に古道を建てて勧進せよ、関東八州の鎮守になろうという言葉を残しました。はい、なので途中で紹介した大樹寺さんに徳川家康の遺灰祀られました。そしてご遺体は久野山東照宮に置かれます。これは静岡県駿河市にある大きな神社ですね。今となっては、はい、駿河湾を一望できる小高い山の上にあるわけですよ。ここ登っていくのに1000段以上の階段を登んなきゃいけない、すごい大変な場所でね、はい、っていうぐらいなんだ。戦でも大事な役割を果たした場所なんですよ。時には武田信玄がここに城を建てて、この地方を攻めるために使った場所でもあるんですよね。ということで、まあ戦にも重要な場所でもあるし、大変霊験新たかな土地だったということで、そこにご遺体が埋葬されました。徳川家康さんの凄さを物語る本堂はもう極彩色で超派手派手なんですよ。綺麗ですよ。徳川家康公を祀る神社のことを東照宮、まあ徳川家康公は亡くなって、まあ東照大権現という神様になりましたんでね、その東照大権現を祀る神社が東照宮というところで、東照宮って全国にね130約あるそうなんですね。まあその一番初めのものが久野山東照宮でございました。そして葬儀を行った増上寺、ここも重要なお寺ですね。増上寺では1393年に建てられていた浄土宗のお寺なんですけれども、1590年関東に入ってきた徳川家康はこの増上寺のご住職だった玄与上人ということに大変信頼を置くんですね。帰依をするというんですけれども、ということでこの増上寺を徳川家の菩提寺にしたんですよ。ここ増上寺場所もすごくて、こう西の方からわーっと江戸に入ってきて、江戸城に入ってきますよって時にババーンと見えてくる、もう江戸城の一番入り口部分にあるお寺なんですね。でも巨大な真っ
カナも今ダイモンという地名にもなってますけども、ダイモンがあるところで、そしてちょっと見上げるようにちょっと高いところにお堂があるわけですよ。なのでこううわーっと、うわこんな巨大な豪華絢爛なお寺を建てられる徳川家、やっぱ将軍すげーやっていうのを江戸に来る人に知らしめる場所でもあるんですね。まあそういった戦略があったのかもしれないですね。そのこの増上寺さんには黒本尊という阿弥陀如来がいらっしゃいます。これ徳川家康さんの念持仏、つまりは舞仏像ですね。戦に出るたびにこの黒本尊さん、まあ元々は黒くないんですよ、でも戦に勝てますようにって一生懸命祈る、その祈る時に使っていたお香のすすで真っ黒になっちゃったんですよ。まあそれぐらい徳川家康さんね、本当に多分心は一生懸命仏様に支えてもらってたんでしょうね。で煙をもくもく耐えて、どうかお願いしますよってことで奮い立たせて戦に出ていたでしょうね。その黒本尊が今でも増上寺には伝わっております。たまにご開帳されますのでね、情報を見てぜひ拝みに行ってみてください。ということで、あの勝利守りの勝ち運守りが増上寺で売ってますので、これかなり戦に勝てる強い力ありますのでね、商談が控えてるとかで受験勉強があるとか大事な試合があるとか、そういう時に一生懸命鍛えてきた、練習してきた、準備してきたけれども、最後にやっぱ自分の心に勝たないと本領発揮できないじゃないですか。その自分の心に勝つための人として徳川家康さんは仏様を大切にしたんですよ。いろんな戦国武将そうです。やっぱり命をかけて戦うっていうのは、どんだけ強い部下がいて自分に自信があっても、その一個自分のハードルを超えるためには新人っていうのが大事だったんですよね。ということで増上寺熱く語っちゃいましたけども、で増上寺でご葬儀を行ってご遺灰は大樹寺に納めて、では一周期が過ぎた後に自分の魂は日光に納めて、皆さんきちんと管理してくださいねという遺言がありました。最後の聖地は日光山です。輪王寺と言ってもいいかもしれませんね。徳川家康さんは初め小さなお堂で日光山に祀らせたわけですね。ただ後々一生懸命その徳川家康さんをこうお参りしている最中に、家康さんすごかったんだぜということで、めっちゃ派手になって皆さんが知っているあの日光東照宮になっていきました。で日光日光って言ってますけど、あの日光山と山そのものが大変霊験新たかな聖地だったんですね。なので日光東照宮だけじゃなくて、いろんな神社お寺がいっぱいあるんですよ。で、日光山の中にあるいろんなお寺の名前の総称は輪王寺と言います。ちょっと神社仏閣の豆知識なんですけど、明治時代になるまで神社とお寺ってまぜこぜだったんですよ。大きく区別していなかったんですね。なので日光東照宮なんていう大権現も神仏集合の、もう象徴みたいなもので、まあ、お寺もあり神社もあり、みんなそこが聖地だったわけです。もともとこの江戸幕府が始まる前から、鎌倉時代からいろんな武将に大切にされてた聖地だったんですけども、江戸時代になってこの日光山のお寺の総称輪王寺の住職に天海和尚就任、やっぱり出てきますね天海さん。そして日光山に家康の魂を祀る東照宮が創建されて、今のこの輪王寺というお寺の名前は天皇からお墨付きをもらった勅許された名前として伝わっております。はい、ちなみにこの三代将軍家光公の霊廟も日光山にありまして、太夫院廟というのもあるんですね。にしても超豪華ですね。はい、ということでものすごい長い間徳川家康さんの人生を振り返りながら、ゆかりのあるお寺紹介してきました。幼少期のお寺、戦国の世を戦っている時のお寺、最後江戸城を開いて平らな世を作る時に関係するお寺、そして魂を祀るお寺、たくさんありましたね。日本中駆け巡っている徳川家康さんですので、ゆかりないお寺がないっていうぐらいな感じなんですけれども、ぜひともお近くに聖地巡礼してみてはいかがでしょうか。日本時もちょっとこの1年間家康公を追いかけてまいりたいと思います。また皆さんもここ家康さんのこれこれがあって面白いよっていう方いたらコメントで教えてください。長いこと最後まで見てくれてありがとうございました。徳川家康さんの人生面白いねって思った方はぜひグッドボタンをよろしくお願いします。ではこの動画の収録で頭がもうパンクしそうになっているみほとけでした。ナムー。